皆さんこんにちは、タッシュアンダンサーキャバンです。本日はですね、10月22日の日曜日朝の10時頃ということでね、昨日10月21日の土曜日に、立川ガーデンシアターのステージガーデンか、もう何回もねこう間違えちゃうんですけどね、ステージガーデンの方で行われた平和東京2023が終わりまして、春巻選手はソロコンペティションの方に出場しまして、残念ながらね優勝を逃してしまったという形になりますけれども、春巻選手そしてご家族、あとは出場された皆さん、スタッフの皆さん、審査員の皆さん含めて本当にお疲れ様でした。いや本当にね、私としては昨日非常にね、結果を聞いて、まあ、残念だなというところでこう失意の中で、帰路につきまして、で途中中央線も一瞬止まりまして、なんなんだよみたいな感じでしたけれども、まあまあ、電車の方はねすぐ動いたんでよかったんですけれども、まあなかなかね、昨日は朝から何も食わずね、春巻選手にいい結果があればね、なんかこうご褒美のちょっといいもの買っていこうかなと思ってましたけど、昨日ねちょっと残念な方になっちゃったんで、まあちょっと晩飯は焼け食いみたいな感じになっちゃいましたけどね。はい、まあとはいえ、まあ春巻選手にとっても私にとっても非常に収穫の多い大会だったなという感じがしております。で私個人の中でねすごく感じたのは、やっぱりまあ前の動画でも言いましたけど、やっぱりある程度ソロで大会出るにあたってはある程度こう定番のやり込んだ振り付けっていうのはやっぱり自分の中で何パターンか持っとかないといけないんだなっていうのは再確認であります。で私の中でね一番大きかったのはグループコンペティションを拝見した、あとはエキシビジョンで、まあちょっとね外っぽいところの2階から行ける外っぽいステージで踊ってらっしゃるエキシビジョン拝見させていただいたんですけれども、やっぱその時にね、春巻選手ともいろいろお話はしたんですけれども、やっぱりなんていうのかな、ソロだけがうまいっていうのは、ソロだけで評価されるっていうのは、まあ、やっぱあんまり意味がないなっていうのはちょっと感じましたね。もちろんソロで、なんですかね、賞を取るっていうのもすごく大事だし、ソロが上手っていうのももちろん大事なんですけども、結果的にその技術を、なんですかね、集団で踊ったりするっていうところにもやっぱりこう活かせないとやっぱいかんなっていうのはすごく思いました。集団で例えばグループコンペティションに出てらっしゃる個々のダンサーさんものすごい皆さんレベル高かったですけれども、集団演技ですごくこう何ですかね上手な演技ができる方っていうのはおそらくソロに行ったとしても上手っていうのがあると思うんですけど、まあ、春巻選手にはね日々指導させていただいた中で思ってるのは、逆にソロが上手だからじゃあそれがグループで生きるかって言ったら必ずしもねこっちに関しては生きない可能性もあるなっていうのはちょっと感じました。例えばなんですけど春巻選手にはね指導させていただいてますけども、例えばタネスペシャルエキシビジョンであったりとか、アイタペアペアさんのステージ立たせていただいた時のアウェカパクであったりとか、じゃあその例えばなんですけどソロコンペティションで優勝経験もある春巻選手が全くソロコンペティションとか大会とかと無縁な子たちと比べて圧倒的にうまいかっていうと、やっぱそこはねなんかねあまり相関関係がないんですね。うん、だからまあとはいえ昨日のグループコンペとかエキシビジョンとか拝見させていただくと、グループでうまい人っていうのはソロでもうまい、ソロでうまい人がグループでうまいかっていうと必ずしもそうではないっていう、なんかこうここがね難しいところだなっていうところをね昨日ちょっと感じました。で春巻選手にも指導させていただいたんですけども、まあそれはエキシビジョンをね拝見してる時に言ったんですけども、もう皆さんね、もう顔の位置、手の向き、あとリズム、全員揃ってるでしょと。だから、やっぱりこう、まだね、まあ、私自身もね、できてない部分ありますけれども、やっぱりこう、お手本があって、踊る時に、体の方向であったりとか、
顔のつき方であったりとかっていうところをやっぱりこうお手本に合わせていく、まずはお手本を完コピして、でその上でね、あの自分の色をつけていくっていう分にはいいんですけれども、でこう常に我流でやってしまうところがやっぱりまだまだあるなっていうところがありますので、前にあの静止画でね、あの動画の研あのダンスの研究しましょうっていう動画も上げさせていただきましたけれども、お腹の位置はどこかな、右手上げた時の左手どこかなとか、っていうところを自分で勝手に判断するんではなくて、お手本はどうやってるかっていうところを、なんていうんですかね、参照してお手本と同じようにっていうところがまずできるようになった上で自分の個性みたいなのを出していかないと、まあ、春巻選手は若いですから今後ね、例えばグループコンペティション出ませんかとか、エキシビジョン何かやりませんかとか、私がその、参加させていただいたミュージカルもそうですけれども、私のソロなんていうのは冒頭ねラッキーにやらせていただきましたけれども、後の曲っていうのは基本的に皆さんと一緒に踊るっていう感じなわけですけれども、やっぱりね、好き勝手にやるわけにいかないし、結構こう一列で踊ったりするのだと、横の人とのね、距離感とかものすごい狭かったりもするんで、好き勝手にね、手バーンなんてやったらぶつかっちゃうぐらいの感じですから、ちゃんと振り付け通りにやりつつ、でも狭いからって言って踊りがちっちゃくなっちゃったらね、もったいないですから、やっぱそこは、こう、お手本通りというか、振り付け師の先生の方がつけていただいた通りにやりつつっていうところをね、やっぱりこう、やる方が、ダンスの世界だと多いんじゃないかなと思います。タッシアンダンスの世界だとね、比較的ソロ演目って多かったりもしますけれども、まあ、一般的なダンスっていうと、3人で踊ったり、5人で踊ったり、10人で踊ったり、場合によっては2、30人で踊ったりとかね。まあ、例えば、小学校とか、運動会だったりとかね、中高生の体育祭とかでもし何か、演舞というかね、何かやる、組体操でもそうですけども、やるってなった時には一人ではやらないわけですから、そういう意味ではね、花巻選手もこれから、昨日ね、まあ撮影はダメですから、記憶にこう残ってる、いろんな方の演目をね、ぜひ、頭に、メモリーして、ソロだけにこだわらずね、最終的に春巻選手がダンスやっててよかったなって思えるのは、ソロよりもおそらくグループ、集団で一つの演目を作っていくっていうところが、おそらく機会としては絶対多いはずなので、ね、クラス20人も30人もいて、じゃあ春巻くんはソロね、なんてなるわけないんですよ。クラス全員でとか、ダンスがやりたい、例えば10人でやろうとか。ってなってくるわけですから、その中でうまく振り付けを覚えて周りに合わせつつ自分のうまさとか良さを常にアピールしていくっていうところがね、なんかこう掴めてくればいいんじゃないかなと思います。花巻選手はね、次回また他の、コンペティションに向けても意欲はあるようですので、引き続きね指導はしていくんですけれども、私としてはなんかこう前からね、ダンスが上手いやつを作りたいみたいなお話してましたけれども、タヒチアンダンスの大会用のソロのトイレのリズムで踊るのだけが上手いっていう、なんかこう五角形のステータスの中でそこだけこう突出してるっていうキャラクターよりかは、まあ広くまんべんなくね、グループにも対応できますよ、別にタヒチアンダンス以外にも対応できますよ、ミュージカルでも対応できますよ、お芝居でも対応できますよ。だからそういうね、なんか汎用性の高いことをやっておいた方が、潰しが効くのかなと、思ってますんで、ぜひね、昨日の記憶を活かして、彼自身に突き進んでもらって、で、僕は、今言ったようなお話で、なるべくその汎用性の高いスキルを、春巻選手に習得してもらって、将来ね、何か、彼の人生、プラスになるようなことが一つでも多くね、学べればいいなというふうに考えております。昨日は、立川ステージガーデンで行われました、平和東京。春巻選手、まあ残念ながら、ちょっと優勝は逃してしまいましたけれども、非常に勉強になる。私自身もね、ものすごく勉強になる、時間でありましたので、まあ長丁場だったんでね、春巻選手も疲れたと思います。私も疲れました。タタウラはね、今年は、大人の部、子供の部で完全に分かれてましたんで、
まあまあ、午前中でね、ある程度こう見切りがつけられるっていうようなシステムになってましたけども、やっぱ丸一日ってなってくるとね、あ、大変だな、というところでありますけども、まあ今日からまたね、気持ちを入れ替えて、レッスンとしては来週からですけど、気持ち入れ替えて頑張っていきたいな、というふうに考えております。私はナースアキヤマンでした。ありがとうございました。アルルー。